連符の練習方法について質問が来ていました。練習を始める前にまず何ができていないのかを理解する必要があります。パターンその1、楽譜がまだ頭に入っていない場合、自分が今から吹く曲をこうやって指を動かして吹こうと思った時に、音符をその場その場で読んでいるのだともう遅いんですね。なのでその今から吹く塊が全部頭の中に入っていて、やっと指っていうのは動くので、まずその吹く音が歌えるかどうか確認してみてください。でララララじゃなくてドレミファソラシドっていう音名で歌えるか、そしてリズムもちゃんと正確に歌えるのかっていうのを楽器は一回置いて確認するっていうのがすごく大事です。で、それができた上で指が動かないんだったら指をリズムで練習したり、とにかくゆっくりのテンポで練習するしか上達の道はないので、慌てず急がず基礎から頑張ってみてください。